次に篠原豪君。篠原君。はい、外務委員会での質問の機会をいただいてありがとうございます。外務大臣、どうぞよろしくお願いいたします。今日はですね、ウクライナの戦争が、日本に突きつけている課題について、質問をしようかと考えておりまして、ロシアのウクライナ侵攻は日本に、3つ今課題があるんじゃないかということ、いっぱいあるんですけど、今日は主に3つを伺いたいと思います。で、1つは国連の危機ですね、この問題で、もう1つはインド太平洋地域への影響、あともう1つは対ロ制裁、こういった課題があるんだと思います。で、国連の危機についてはですね、2014年にクリミア併合に始まったロシアのウクライナ侵攻が戦後の国際平和維持機構としての国連の根幹を脅かしました。で、これを放置すれば国際社会の秩序を崩壊させてしまう、そういった重大な危機に直面をしているということはもう皆さんご承知の通りで共通の理解だと思います。で、その中でですね、安保理の改革をどうしていくのかということをまずしばらくお伺いしたいと思っています。拒否権もですね、どんどん乱用して、もう本当になんだかよく分からないような状態で、どうやって起訴してんだということで、じゃあ防止することができるのかどうかということは、これは根本的な話ですけれども、やっぱり今このウクライナがあった状況でもう一度見なければいけないというふうに考えているところです。で、安保理事会はですね、国連憲章で国際の平和と安全の維持に主要な責任を負うと定められていて、武力行使に関わる国連の中核機関であるにもかかわらず、常任理事国であるロシアが拒否権を持っているため、ウクライナ戦争に関して法的拘束力のある決議を一度も当然ですが出せていません。で、さらに北朝鮮の核ミサイル開発についてもですね、安保理事会はこれまで毎回制裁決議を出してきています。しかしこれについてもですね、今年の5月、2022年の5月、北朝鮮のミサイル発射への制裁決議案が初めて否決されたということになるんだろうと思います。で、スウェーデンやフィンランドも今 NATO に加盟申請をしたというのもですね、これまでは中立政策を取ってきたわけですから、これを放棄したということになりますし、国連の抑止機能がこのままではどんどん有名無実になってしまったという事態の深刻さを示している一つの表れではないかというふうにも思います。で、林外務大臣はですね、ロシアによるウクライナ侵攻をめぐって、報道を見させていただきましたけど、10月22日の都内の講演でですね、法の支配に基づく国際秩序を守り抜けるのか、強者が弱者を圧倒し、力の論理に基づく現状変更が横行する国際社会のジャングル化を許してしまうのか、その岐路に立っていると指摘されております。で、国連安保理改革に特に先ほど申し上げました拒否権の乱用防止というのは、一丁目一番地であるというふうに考えています。で、この課題について元国連大使の新与教授がですね、これ質問通告をさせていただいてますけれども、10月25日の日経新聞に、今次国連総会で、今年の総会ですね、拒否権の抑止性的な行使を求める総会決議案、つまりジェノサイドには拒否権を行使しないなどの 米英仏や有志国と組んで提出するなど、拒否権改革に積極的に取り組むべきであると、こういった問題はですね、比較的話しやすいんだと、元国連大使の新岡先生の話ですから。で、こういったことを今述べているんですが、まずですね、最初にこうした指摘を林外務大臣としてはどのように評価するのか、その評価のですね、について教えてください。委員長、林外務大臣。政府といたしましては、この従来からですね、この常任理事国による拒否権の行使、これは一般に抑制されるべきと、こういう考え方を持ってきております。で、こうした観点からですね、我が国はこの大規模な残虐行為について、常任理事国5カ国が自主的に拒否権行使を抑制すべきだと、こういうメキシコとフランスの、フランスとメキシコによる提案などをですね、支持しております。また、本年4月に採択されました
安保理常任理事国が拒否権を行使する場合に、その説明を求める国連総会のですね、会合を開催すること、等々な内容とする国連総会決議、これはリヒテンシュタインがリーダーシップを取ったわけですが、これにも共同提案国入りをしております。やはりこの国連憲章の改正が必要となるような拒否権の扱いの変更、これはまあ国連憲章、読んでもですね、なかなかこの常任理事国のすべての同意がいると、まあ、こういうことで、大変ハードルは高いとは思っておりますが、そのことは承知はしておりますが、我が国としては拒否権行使の抑制の方等等についてですね、引き続きこの多くの国々と議論、協力しながらですね、何ができるか、不断の検討してまいりたいと考えております。篠原君。まあ、今のお話聞いてましてもですね、実は9月に行われた、国連総会の一般討論演説、まあ、これ前科目を話してますけれども、ここでもですね、ロシアのウクライナ侵攻で機能不全を露呈している安保理事会の改革について、約70カ国の地域が、これを支持をですね、表明してますし、でその70カ国地域のうちですね、約50カ国がの国、地域が理事国の拡大にもサインを示したというふうに報じられていました。で、我が国は長年ですね、常任理事国の拡大を支持して、その一角を占めたいと考えて、国連改革を進めてきたわけですが、今回のこのウクライナのですね、事変を受けて、今、これはそういったチャンスだというふうに考えていらっしゃるのかどうか、お願いいたします。林外務大臣。今、篠原委員からございましたようにですね、この安保理改革は国連においてずっと長い間、まあ、議論が積み重ねられてきておるところでございます。岸田総理がですね、この先般の国連総会の一般討論演説でも、述べたとおり、まあ、議論のための議論ではなくてですね、改革実現に向けた行動を開始すべきだと、こういう考えでございまして、まあ、私自身もこの先般の国連総会の際にですね、G4、これは日本、ドイツ、インド、ブラジルですが、この外相会合においてですね、そのために文言ベースの交渉開始に向けた連携ということを、この G4 の場で再確認をさせていただきました。また、今、委員からあったようにです、ご指摘いただいたように、各国の一般討論でもですね、多くの国が安保理改革など、国連強化に前向きな演説を行っております。アメリカのバイデン大統領もですね、安保理改革の推進について積極的な呼びかけがございまして、また国連総会の議長であるクール氏議長もですね、交渉を進めるという旨を述べました。私もバイデン、クール氏議長とお会いしてですね、その話をバイデンもさせていただいたところでございます。こうした各国の利害もですね、複雑に絡み合う安保理改革、これ決して簡単ではないというのを申し上げたとおりですが、引き続きこういった G4 やですね、米国、まあ、さらにアフリカを含む多くの国々と連携しながら、粘り強くですね、取り組んでいきたいと考えております。篠原君。各国、思惑が違うから、これ大変だということはその通りだと思います。常任理事国の拡大はですね、まさにその米中ロの間で思惑が異なると。で、ロシアや中国はですね、日本とドイツを常任理事国にする案は反対をし、そして憲章の改正案の批准もまあしないだろうなというふうに、新欧国連大使はですね、言っています。で、まあ、その上でですね、その新しく、さっきの G4 の話もそうでしたし、文書を作っていただくという話もありました、少しお話しされているという話もありましたけれども、そもそもですね、日本としてはその戦術をですね、どういう戦術を転用をその中に書き込んでいくのかというのが多分大事だというふうに思っていて、でそれが例えば、その任期がですね、任期をまあ変えると、4年から8年と長くて連続再選も可能な、まあ、準常任理事国化、まあ、これもまあ任期の長い非常任理事国ですから、まあ、それは拒否権ないんですけど、でそういったものの創設もしっかりとですね、拡大とともにやっていくべきじゃないかというふうに言ってますが、こういった、具体的なプランについて、例えば今の話ですね、どのように今私が申し上げてですね、考えられる感じてられるかということをちょっと教えていただければと思います。
委員長。林外務大臣。国連が1945年に創設されて以来ですね、75年が経過しておりまして、加盟国の数がですね、当時より4倍になっておると、まあ、こういうことで、数だけではなくてですね、経済力等々を見ても、国際社会の構造を大きく変化してきておりますが、安保理の構成がですね、全く変化していないと、まあ、こういうことでありますので、安保理の正当性とですね、代表性というのを向上させて、この増大する国際社会の諸課題にですね、より効果的に対処できるようにするというのが、この改革の基本的な考え方であろうかと思っております。そのためにですね、安保理の構成が現在の国際社会の現実を、まあ、反映するように、常任および非常任の双方の議席を拡大するということが重要であると考えておりまして、アメリカの バイデン大統領も今年の一般、討論演説で、これを支持をされたわけでございます。今、委員がちょっとお触れになったですね、いわゆるこの準常任理事国、というような案がですね、あるということは承知をしておりますが、現時点で我々が、持っているのは、そういう案ではなくてですね、G4 の案というやつでございます。各国の利害、この複雑に今絡み合うということもお触れいただきましたけれども、関係国と連携しながらですね、この実現に向けて、粘り強く取り組んでいきたいというふうに思っております。篠原君。今のですね、外務大臣のお話を伺ってますと、その常任理事国入りを目指すという、このプランについては、今のところ変更はないんだという、今、理解だと思いましたので、まあ、それでいいかということと、でもう一つ、そのフットパスですね、どういうふうにやっていくのかということは、例えばその、改革を、これ新庄さんなんかさっきの話、仮にやったとした場合にですね、2段階で進めるべきだと、第1段階として、25年頃までに、日本とかドイツとかトルコとか韓国というところがですね、ミドルパワーが選挙を経て、就任をして、国際平和の安全への貢献を通じて、安保理の信頼性と機能を回復をする、させる。そして、第2段階として国連創設の100周年の45年頃までに、常任理事国の改革を行うと、かなり、まあ、具体的なステップが書いてあって、でこれ、最近のお話なんですよね、だからこういうふうにやっていくのがいいんじゃないかということでありますが、まあ、これは今ここでですね、国連改革について伺うのはこれ最後ですので、このことについて少ししっかり教えていただければと思います。委員長、林外務大臣。この現時点で準常任理事国という案を検討していないというのは先ほど申し上げたとおりでございますが、一方ですね、実は G4 の案というのは、まあ、4カ国か5カ国非常任理事国を増やすと、それから常任理事国がプラス6と、まあ、プラス6のところはアフリカと一緒なわけでございますが、で拒否権についてですね、新常任は現常任と同じ責任と義務を有するべきだが、拒否権はまあ、15年後のレビューまで行使しないと、まあ、一方でこういうところもつけておりますので、まあ、そういった意味ではですね、今お話のあった案と、まあ、その部分においてはですね、この似通ったところもあるのかなと思って今ご意見を聞いておりましたが、いずれにしてもずっとこの G4 でこの案でやり、かつアフリカともですね、アフリカの共通ポジションを支持するということで取り組んできてまいりますので、先ほどちょっとございましたようにモーメンタムが出てきておると思っておりますので、このモーメントを生かしながらしっかり取り組んでいきたいと思っております。篠原君。そのモーメンタムを起こすためにですね、どういうふうにさらに良くするってしていくのかということについて、国際社会の声をちょっと結集していくために、国連も含めてどうしたらいいかという議論を少しさせていただければと思いますので、よろしくお願いします。直近のですね、10月12日ですけれども、国連総会の緊急特別会合は、ロシアと親ロシア派がウクライナ東南部の4州で住民投票を強行したと、でそして一方的に併合を宣言して、まあ、これは我が国にもけしからんという話をしているわけですけれども、これを違法と批判して、無効だと宣言する決議を圧倒的な賛成多数で採決をしています。どのぐらいかというとですね、今回の国連決議は、9月の安全保障理事会では、まあ、これどういう案かって廃案になったんですけれども、ロシアの拒否権発動で廃案になった決議案を下地にしたものです。でこれを、賛成がですね、全加盟国地域193の約4分の3に相当する143に上るんです。
で、2014年の時のクリミアの併合を無効とした決議から、約 1.5 倍、あの時100ぐらいですから、まあ、それをですね、どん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 と、まあ、ロシア決して、まあ、これは よくないという声が国際社会に上がってきているということ、まあ、当然だと思いますけどね。で、侵略直後の、この、本年の3月2日の緊急特別会合で採択した侵略非難決議も上回っているんですよ。で、この間それだけ始めた時からでも少し上がっているということになります。で、これはまさにですね、プーチンによるこの力こそ正義だということが通用しないんだということを明示する出来事として、これは大きな意味を持つと思っているんです。ただしかしですね、他方で棄権は、まあ、インドや中国を含む35カ国、無投票は10カ国、反対の5カ国を加えれば、反対はロシアとかベラルーシとか北朝鮮とかですね、まあ、そういうことだと思いますけれども、5カ国を加えれば、まあ、50カ国が不賛成だということになりますし、これはまあ決して取るに足らない数ではな、数とはまだ言えないと。したがって、この50をですね、日本もいかにこう少なくしていけるということに貢献できるのかということがですね、今後の趨勢には国際的には大きな意味合いを持っていくんだろうと思っています。ですので、この賛成国でも本格的なロシア再制裁に組み合って、そうなんです。残念なことに、まあ、日本とかですね、アメリカとかも、欧州もですね、外部こう制裁に踏み切ってますけれども、ただ制裁やって踏み切った国で20カ国程度に過ぎないんですよ、実際は。賛成は141あっても。なので、このことについてですね、まあ、3月のロシアの非難決議で反対棄権した40カ国うち8割はですね、ロシア製の兵器をですね、輸入国だったんじゃないかというふうに言われてますが、こういった中で日本はですね、軍事じゃなくて今申し上げましたように不賛成国の を減らす外交分野でこそ貢献すべきだと。で、まあ、この観点からですね、大臣がどっかの地域でですね、あるいは国でそういった努力をされてきたのか、それを私が考えていることと同じことを考えていらっしゃるのか、あるいはもうすでにですね、そういった行動をされているのかどうかということを教えていただければと思います。委員長、林外務大臣。誠に重要なポイントをおっしゃっていただいたと思っておりまして、まあ、G7 等で集まってもですね、これ全部公表されてますから、賛成、反対、棄権、不投票と、それを皆さん頭に入れた上でですね、じゃあどうしていこうかと、こういう話を、まあ、投げかけてみんなでやると、こういうことになっているわけでございまして、特に今回のですね、住民投票と称する行為や、ロシアによるこういう地域の違法な併合、これはウクライナの主権と領土一体性を侵害して国際法に違反する行為であって、まあ、決して認められてはならず強く非難すると、まあ、こういう立場でございますので、この多くの国にですね、こうした立場を説明しですね、同志国等と連携しながら働きかけを行ったところでございます。で、例えばということですが、アフリカ諸国ですけれども、8月の TICAD8 に合わせてですね、実施をいたしましたアフリカ各国との個別の会談、まあ、さらにはこれに先立って閣僚会合というのを、まあ、オンラインでしたけど、実施をしましたが、そこでもいろんな会談がございました。それから、東南アジアですが、ここは8月のですね、ASEAN 関連外相会議といった機会、また個別の会談、バイの会談を通じて、世界各国に対してですね、もうロシアによるウクライナ侵略に対する我が国の立場ということをずっと重ねてですね、まあ、説明をしてきたところで、ございます。先ほど委員がおっしゃったように、いろんな背景がですね、まあ、それぞれの国によって、まあ、あるということもあるわけでございますので、まあ、立場としては同じことを言いながらですね、相手の国のいろんな推察される事情等を加味しながらですね、働きかけをやってもらわなければならないし、そうしてきたつもりでございますが、近くですね、今度は ASEAN 関連首脳会議、それから G20 バリサミット、さらに APEC の首脳閣僚会議、こうした場も含めてですね、あらゆる機会を捉えて、G7 をはじめとする国際社会と連携しながらですね、ロシアが即時に侵略を停止して、
部隊を撤収するようにですね、外交努力を積み重ねていきたいと考えております。篠原君。私がまあその質問をちょっとお伝えしますけど、まあ、注目しているのはですね、もちろんその今おっしゃられた日本のすでに力が及ぶ、あるいは力が及ぶであろうそういった国々に対してまずアプローチするのも大切ですし、で今回見てみるとこの CIS のですね、加盟国これ旧ソ連の、構成国で作る独立国家共同体、まあ、現在9カ国が加盟してますけど、このロシアの非難決議に反対したのはロシアとベラルーシだけなんですよ、ね、あとはもうけしからんという話をしているという、まあ、身内だってこういう状態ですから、またこういうところにもですね、日本の力はどこまで及ぶか分かりませんけれども、やっぱりここをしっかり固めていくというのも大事なんだろうというふうに思っています。次の質問に、参ります。一つですね、やっぱ NPT 体制の危機というのも考えなきゃいけないんじゃないかということで、国際社会はですね、ウクライナの侵攻の当初から、まあ、プーチンによる核戦の脅しに向き合ってきていますけれども、まあ、最近まではですね、ロシアが通常戦略で劣勢を挽回することが、まあ、もう最近ではですね、困難になっていて、まあ、使うんじゃないかということが心配されているわけですね。でこのプーチンによる核の使用を懸念して、ロシアがですね、撤収しないまま例えば停戦に入るとかいうことが、もし仮にですね、考えていただいた場合にですね、多分そういうこの核の脅しということで、それを使用を懸念してロシア軍が撤収しないんだけども停戦に応じてしまうということになればですね、今後これプーチンはこの成功体験を糧に、再びウクライナ全土の支配をですね、まあ、立て直してやっていくんだろうというふうに思います。プーチンがいればですよ、今の考え方でいれば。で画策をすると思いますし、でこういうことをですね、そのクリミアもそうなんですけど許してしまうと、北朝鮮とか中国などもですね、まあ、その見てますから、そういうやり方あるんじゃないかというようなですね、戦略の一つの、スタディケースになる、ケーススタディになるということなの で、そうすると核が全世界に拡散して NPT 体制がですね、また崩壊していくみたいなところの流れができていくんだと思うんですよね。でただまあ中国とかインドはですね、そうは言っても核の拡散に今反対だって言ってますので、逆にですね、これ実際核がまあ使用された場合、ロシアがプーチンが使った場合にはですね、まあ、非難する側に回る可能性が私は高いんだと思っていますので、そういった時にですね、その意味でロシアの核使用に 反対するように、これ日本も含めてですね、今この状況できちっとやっていかなければいけないんだと思っています。そこでNPT 体制の誤字を目的に中国やインドの支持を取り付けて、ロシアがウクライナ戦争で核を使用しないというような呼びかける、まあ、国連決議のイニシアチブを取ることも、これ日本は唯一の被爆国で非核平和主義を取る我が国でありますので、こういったことをしていただくのがまあふさわしいんじゃないかと、これは提案です、ご提案させていただきますけれども、こういうふうに考えて今お話しさせていただいたんですが、まあ外務大臣としてはいかがでございましょうか。林外務大臣。今お話があったようにですね、このロシアのウクライナ侵略等によって核軍縮をめぐる状況というのがですね、まあ、一層厳しさを増しております。そういう時だからこそですね、まあ、まさに今ご指摘がいただいたように NPT の維持強化というのは今こそ非常に極めて重要だと考えております。ロシアが行っているような核兵器による威嚇、ましてや使用、そして今まあちょっと議員がお触れになりましたが、それが何か目的を達成することになってしまうというようなことがあっては決してならないというふうにですね、思っておるところでございます。国連の場でですね、1994年以降、日本は毎年ですね、国連総会に核兵器廃絶決議というのを提出しておりまして、多数の支持を得て採択されてきております。今年の決議案ですが、核軍縮をめぐる現下の厳しい情勢認識と、問題意識を踏まえてですね、NPT が国際的な核軍縮不拡散体制の礎石であるということを書いた上でですね、特に核兵器が二度と使用されてはならないということと、それから核兵器使用に関する扇動的な表現の使用を自制すること、こういったことなどをですね、各国に要請する内容となっております。この決議案はですね、まず国連総会第一委員会で、この間採決がございましたが、
誠に残念ながら中国は反対ということでした、うん、また NPT に加盟していないインドは棄権ということですが、核兵器国である A、米、仏やですね、核禁条約に入っているさまざまな立場の国からもですね、多くの支持を得て採択をされたところでございます。で、この委員会の採択の後ですね、採決の後、12月上旬に今度は国連総会の本会議で、採決が予定されておりまして、まあ、ここへ向けてですね、一カ国でも多くの国の支持が得られるように、中国やインドも含めてですね、各国に働きかけを続けていきたいと考えております。篠原君。はい、ぜひお願いします。で、ちょっとインド太平洋地域で今日はですね、安全保障委員会でも同じく私、外務大臣に質問させていただく機会がありますので、そちらの方に、次回ということでやらせていただければと思いますので、よろしくお願いします。対ロ制裁の問題です。時間がないのでお伺いしたいんで、問題が1点ですね。林外務大臣がですね、ロシアによるウクライナ侵略が明らかに失敗であったということを歴史に刻まなければならないと。で、国際社会で力による一方的な現状変更はどの地域であれ断じて許してはならないというコンセンサスを広めていくと。まあ、今のような話もですね、そういうことにつながっていくんだと思いますけれども、でまさにその通りだと思いますし、日本はこれまでの対ロ外交は、まあ、どっちかというと融和な感じでしたので、こうなってくると、逆になってきているのかなというふうに思いますね。で、当然ああいうことしてればそうなんでしょうけど、で例えばその2014年のロシアで2月のロシアソチ五輪の閉会式に欧米の主要国からロシアの人権問題に抗議して首脳の参加を拒む中、安倍さんはですね、当時は、参加しました。安倍首相はですね、当時の安倍首相は。でさらにその直後の3月にロシアがクリミア編入を宣言した後も日本の制裁は欧米に比して実効性に欠けるものだったと、これはこの間も指摘されてきてますけれども言われていることでありまして、その上で2016年にはプーチン大統領を、安倍首相の地元のちょっとだいぶ遅刻しましたけれども山口県にですね招いたということがあったと思います。でもちろんですね、北方領土の解決のためであるはありますが、2島を先行返還、さえ受け入れてもらえずですね、ちなみに余談ですけど、私あの時ですね、実は北方領土にひげの隊長と一緒にですね、一緒に行かせていただいて、でその時にですね、確かプーチンさんが来る前だと思うんですけど、ある日本から行った方がですね、出国できなくなっちゃったりしてて、それでそういった問題があったということも直前にあったんですよね。で出国じゃない、国じゃないんで、そこは日本ですけれども、北方領土からロシアの警備兵がいるんで、これを出してもらえなかったということがありました。もちろん日本ですよ。で、そういった中でですね、逆にロシアは2020年に憲法を改正して領土の、割譲禁止を盛り込んで日本の国益は損なわれたというふうに評価されている、いうところです。でこの間ですね、ロシアが国際社会のルールを無視してむき出しの力で現状変更することを許したことによって、結果的に今のロシアのウクライナ戦略を後したと思う。つまり、先生のですね、申し合わせの時間が経過しておりますので、最後に、質問してます。ご協力お願いします。短く質問させていただきます。いいんですよね。はい、どうぞどうぞ。まだこっちには来てないです。大丈夫ですか。まだ私のところにください。つまり林外務大臣の講演の内容が、事実ならですね、これまでの対ロ融和政策を転換したことになりますが、でこれまでの政策をどのように評価しているのか、そしてどのように変わっていくのかといったことをどう考えているかということを最後に教えていただければと思います。委員長。林外務大臣。この今ご指摘のあった2014年以降ですが、ロシアによるクリミア併合、その後のウクライナ情勢を受けて、G7 の連帯を重視してですね、ロシアに対する一連の制裁措置を講じてきました。ロシア・ウクライナ間の紛争のさらなる拡大防止して事態を平和的に解決することを目指して、我が国を含む国際社会がロシア・ウクライナの双方に対してですね、平和的解決を働きかけてきたところでございます。
その中でロシアとの間に領土問題を有する我が国として、幅広い分野で日ロ関係全体を国益に資するようにですね、発展させるべく、領土問題解決して平和条約を締結するとの方針の下で、粘り強く平和条約交渉を進めてきたわけでございまして、こうした日本政府の対話は適切だったと考えております。で、今般のですね、ロシアによるウクライナ侵略に際しては、G7 をはじめとする国際社会と連携して、これが力による一方的な現状変更の試みであって、欧州のみならずアジアを含む国際秩序の根幹を揺るがす暴挙であると、そういう認識の下で厳しい対ロ制裁と断固として行動しております。そうした断固とした行動がなければですね、ちょっと委員からもご指摘がありました、力による現状変更を試みる国がですね、他にも出てくることは必至でありますので、ご指摘のあった講演での発言は、こうした認識について申し上げました。領土問題を解決して平和条約を締結するとの方針を日本政府としては堅持していく考えですが、今般のですね、ロシアによるウクライナ侵略を踏まえれば、ロシアとの関係を侵略以前とですね、変わらず進めていくということはもはやできないと判断して、対ロ外交を大きく転換する決断を行ったところでございます。引き続き我が国としては、G7 をはじめとする国際社会と緊密に連携して、ロシアへの外交的、経済的圧力、これを一層強めるべく、しかるべく対応してまいります。はい、時間ですので終わります。ありがとうございました。次に